りだ。そこだ。終わらせてやる。この攻撃だ。なるほど。ちょっと脅してやるか。ちょっとしますよ。甘いですよ。ちょっと脅してやるか。死になさい。当たったら宇宙の塵にしてやる。なるほど。その程度でなかなか。ちょっと脅かしますよ。今度は俺が相手だ。なんと無様な姿か。邪魔だ。そう受け止める勇気があるか。すまん。今度はこっちからやらせてもらうよ。そろそろ様を失望させる。その程度ですか。生意気だよお前。なるほど。ちょっと脅してやるか。なるほど。その調子。俺に殺されますよ。様がちょっと脅してやるか。なるほど虫けらが。ちょっと脅してやるか。多少腕を上げたいようですね。盾になる以外でも役に。終わりだ。終わりだ。カンナ遅い。働き者だ。なるほど。ちょっと脅してやりますよ。来なさい。その調子。その程度ですか。見なさい。悪か。見なさい。来ますよ。その程度ですか。
終わりだ。なんと無様な姿か。その調子。今度はこっちからやらせてもらうよ。ちょっと今度はシルクだ。もうここまでだ。なるほど。その調子。見なさい。ここですよ。よし。1対1なら同通。終わりだ。終わりだ。まあまあだな。だが俺の息子ならもっと。覚悟はいいか。これ以上好きにするぞ。お前はもう終わりだ。完全に消されてしまえ。
ピッコロさんとの修行の成果だ。君が私を強くする。嘘だ。よくやったぞご飯だがまだ油断はするな。